こんにちは。ついにっていうか制作をどんどん飛ばしてしまって、まあ組むだけの動画なんてちょっとねポイントもなく面白くないかなと思って、まあ後で紹介しようと思いまして、とりあえずヤクト動画ができました。じゃーん、こんな感じです。まあいつものごとくね、あれですよ、お立ち台に載せたりねして、お立ち台はまあないね、写真だけ撮ってね、こんな感じですっていうのを見てもらおうかなと思います。やっぱり100分の1大きいね。待ちに待ったって感じだったな、その100分の1が出るのね。144分の1では出てたけどね、やっとこさっていうか、まあやっぱりなんだろう、研ぎ出しとかせずにただトップコートだけでツヤを出すような感じにしたんで、まあカーモデルほどねピカピカな感じにはしなかったんですけれど、まあこれを磨こうと思うと大変だからねで、まあどこにちょっと変わったことをしたかっていうと、まずこの目を見てもらいましょう。じゃん、わかるかな、と鉄砲ここね、とここね、あ、せっかく指示棒があるのに、まあいいや、を、なんだろうな、ビーズ、よくオークションとか、オークションヤフーオークションとかね、ヤフーショッピングでも売ってるかな、でも売ってる、要はアイレンズみたいなののすごい安い版があるんですよ。配給パーツとかああいうとこで買うとめちゃくちゃ高くて、まあもちろんねその分品質もすごくいいんですけれど、まあそこまで僕はねこだわっている人間ではないので、まあガンプラもね好きで、まあ簡単に作るっていうレベルなんでね、メタルパーツとかやっぱり組み込もうかなとかもちょっと思ったんだけどやめました。で、あとはそれをねデコプリンセスでくっつけた感じかな、というのと、あとはですね目じゃないな、なんだろう、この鷹のさ、ここのこの目の部分、ここがねこの白いのね、だからもう指示棒使えよっていう話だよね。じゃん、ここね、ここの部分ね、そう、これはシールが2種類ついてて、これと、あれ？さっきまであったのに、もう一枚紙テープじゃなくて薄いテープが、シールみたいな薄いシールがあるんですよ。紙シールじゃなくて薄いシールあった、マーキングシールってやつですね、これを使いました。これこっち側を使った。で、まず目の部分だけを貼るとこの余白の部分が余るんだよね。で、余白の部分が余るから、まあ、貼った後に爪楊枝で押して、しっかりね密着させて、またカッターで輪郭にもともと入ってるモールドというか目の形の部分があるから、それに沿ってこう切ってあげた状態、そうするとこう割と自然な感じでシャープにこう入るんでね、そういった感じでやるといいかなと。塗り分けでやるのもねちょっと手間だなと思ってね、失敗もする可能性があるなと。やっぱ鷹の目のような感じにこうなってるんでね、わし鷹どっちわかんない、という感じでやりました。そうしたら割とやっぱり自然な、余白があるとねせっかく塗装してもかっこ悪いんでね、っていうところでしょうか。もちろん墨入れ等はせずにやっぱりシャドウを入れたので、まあなんだろうな、今このライトでこうやって見るとちょっとね金色の部分のシャドウがね濃かったんじゃないかなっていう気もするんだけど、まあこれ結構背景によるんじゃないかなっていう気がする、でもなんか綺麗にできたな、なんか僕の中ではね結構満足してるかな。でもちろんそのツヤを出すところっていうのはまずゴールドの部分、グリーンの部分、レッドの部分で、骨の組みとなるこの黒鉄色を塗ったところっていうのはやってない。でこのブラックのねところっていうのもツヤ出しにしてあります。で、あえてこのねマーキングシールのこういうなんだろう、こういうのねは貼らなかった。なぜ貼らないかっていうと、要はこうシャドウを入れた時にそこだけシールとかそう貼ってあったりすると、なんだろう、そこだけ鮮明になりすぎて浮いちゃう感じがしたんだよね。やるんだったらデカールの方で、シールじゃなくてデカールの方で貼って、その後にやった方が雰囲気が出るんじゃないのかなって、そのシャドウをね入れた方が
って思いましたね。ちょっと作る工程の順番を、まあ、やらない方がいいような気がする。それを貼った後にシャドウ入れてもちょっと浮いちゃうんじゃないかなっていう気がするな、まあ個人差だけどね。なんでもまあ僕はねこんな感じに作りましたよ。まあなんでとりあえずこのツヤがあるところは全て、まあ、キャンディー塗装に近いような感じで塗装してこんな仕上がりになりました。かっけ、めっちゃかっこいい、たまんねえ。いいね、ヤクト動画いいよ。やっぱ逆シャア好きのね自分からするとたまんないね。欲しかったんだよね、ツルツルだし別にねツルツルの何がいいかって感じだけど、そう意外とあのなんだろうね、塗装して膜厚が分厚くね、キャンディ塗装だからさ、あのサフ拭いて、メタリック系の色やって、クリアカラー入れて、シャドウを入れてトップコートやった割にはもう5層もね最低してあるんだよね、全体的にの割には、なんかこう組んだ時にはめたところがこう浮いちゃうだとかそういったことがなかったんで、素晴らしい、いい、すごく良かった、いいね、作って良かった、めっちゃ楽しかった、5万円です。まあ僕のねレベルというのはこの辺の程度です。では早速ね、ちゃんと撮影ブースの方で撮影して見てもらおうかなと思います。またね機会があったらガンプラをチャレンジしていこうかなと思います。ではまた。